はい、こんにちは、ずんぞうです。今回ですね、魔法石100個の使い道を解説していこう。で、これ100個もらえますね。28日のメンテナンス後にもらえるんだけど、違うか、合ってるか。28日のメンテナンス後にもらえますと。で、でもあれか、メンテナンスが27日のもう10時から始まっちゃうんで、まあ、この動画を見てどう使おうかなっていうのを、まあ、考えてもらったらいいと思ってる。で、100個もらえましたと。で、100個もらったらどうするか。まあ、まずこれ、ウルトラマンイベントが今やってますね。ウルトラマンイベントが今やってるので、まあ、これに全部引くのもありだと思ってる。正直この全部っ発する使い方は結構俺は好き結構好きですね。まあ、まあ普通にこのコラボがのキャラがもう全部強い。レオとかもうレグロスとかもうやばいキャラがめっちゃ勢揃いしてるから、まあ、このそのキャラ目当てで使う、まあ、引くのは100個使うのめっちゃいいと思ってる。なんだけど、これ見て、なんかこのボルケノドラゴン、これなんか巷で噂のボルケノドラゴンがこのバナーのとこに出てきたら、近々コラボだっけ、なんか近々でっかいイベントが来るっていう、ビッグイベントが来ますよっていう予兆のなんかがあるみたいで、噂かもしんねえ、全然噂かもしんないけど、そのやつがあるので、まあ、その何かしらのコラボに備えるのはありかなと思ってる。で、今日さ、村子さんがつぶやいたんだけどさ、このゴッドエスがやるんだ。ゴッドエス。あれどこ？これか。このスーパーゴッドエス、スーパーゴッドエス。これがやるんだけど、これは正直、ラインナップめっちゃいい。めちゃくちゃラインナップ良くて、ガチャドラ、ウルトラノーチラス、で、ユグリゲート、アグリゲート、アレキサンダー、ラフィーネ、で、グランエルブもいる。で、ヒカリン、ワルリンも、ブレキが強いのがいる。で、サギリは、なんか、最近は、つかわからんけど、で、ミリーもいる。ファスカもいる。ルーシャも、マデも、ヒコボシ、ヨリヒメ、サビーラ。もうめちゃくちゃラインナップ豊富でめっちゃいいんで、まあ、なかなかいいですね、このラインナップ。で、まあ、この星9というか転生進化で出るんか、極星で出るから相当、まあ、育成も楽やなって感じがするし、いいですね。で、まあ、正直この、まあ、優先順位的にはスーパーゴッドエスはあんまり引かんでいいなって感じかな。なぜかっていうと、スーパーゴッドエス、まあ、正直、まあ、自社のあれだけど、まあ、イベントお祭りなんじゃん、お祭りですやん。で、この、まあ、定期的にやるからね、正直定期的にやるから、まあ、これはもう、うん、引かん、まあ、引いてもいい、全然引いちゃってもいいんだけど、まあ、それ以上にウルトラマンコラボがなんか、まあ、全部強いキャラが勢揃いしてる、星5も強いし、まあ、こっちを引くのがありだと思ってるわ、正直こっちかなっていう感じ俺は。で、あとはまあモンスターボックス拡張とかもいいなって感じ、あとフレンドこれとかで、あとスタミナの回復にもなるって感じかぐらいかな。で、あとね、まあやっぱり夏休み、8月に入ってくると夏休みガチャ、水着お姉さんたちのガチャが来るんで、まあ、それ引きたい方は、まあ、正直ああいうガチャって闇やけど、期間の季節決定も闇中の闇やけど、まあ、引きたい方は引いてもいいなって、備えておくのもありかなって感じかな、貯めておくって感じで。やっぱりこのボルケーノがいるから、なんかコラボが来そうというか、わかんない、全然あくまで予想憶測だから全然わからんけど、このボルケーノドラゴンが怪しいまあ全然なんか噂らしいからあんまり信用したいけど、うん、なんかそれが怪しいから、まあ、8月中に多分コラボが来そうな感じがする。でっかいコラボが来てもおかしくないなって思ってる。で、俺が一瞬思ってるのは、鬼滅？まあ、鬼滅かなっていう。全然これあれですよ、予想だから、憶測だから、信用しないで。で、なんで鬼滅かっていうと、モンストやってるから、もう理由は単純明快で、モンストでやってるからって感じで。で、このモンストでやってたコラボが、月日を経って2ヶ月3ヶ月後になんかパズラに来るっていう流れが絶対なんか昔からあるんだよな昔からあるんですよ、その流れ。モンストに来たコラボパズラに来るっていう流れがなんか一連のやつがあるんで、それがちょっと怪しいなと思ってるから、まあ鬼滅が結構、まあ、もしかしたら来るかなって思ってる。で、あとまあもう一つ理由があって、これさ、めちゃんこ強化試合があるっていう、超強化の試合があるから、
これ指とか見て、鋼塚さんの指なんか 0.5 で1秒だし、いやめちゃくちゃ強化の試合があるから、いやこれもう強化しちゃってもいいんじゃないですかって感じがあるんで、って感じかなと思ってる。いやっていう感じかな待ってまあそんな感じで、うん、でだからまあ魔法石100個はまとめますと、ゴッドフェスはあんまり優先順位は低いと。でウルトラマンイベントに全部パスのありと。で、まあ、今後に備えて、今後のコラボとか季節系もコラボに備えて貯めておくのもありって感じかな。この2択かな、俺的な予想。あれは2択かな、ウルトラマンイベント全部パか、まあ魔法石を貯めておくかって感じかなと思ってるわ。よし終わりましょう。じゃあねー。